はいどうも、シュナで記念するとコキです。皆さんお久しぶりでございます。ちょうどね、大会終わってから1週間丸々経ったっていうような感じです。また大会の心境っていうかもう1週間経っちゃってるんであれなんですけど、後々話していこうかなと思います。ちょっとね、メンタルがだいぶきつくて、この1週間でかくしたいけど、減量で絞り切らないといけないんででかくできないっていうこの、両立じゃない、その葛藤があって、すごい、それを持ち直すのに、一瞬ちょっと切れ食いが少しちょっと切れ食いした時もあったんですけど、切れ食いって言っても白米ちょっと多く食べるとかそんな程度なんですけど、ちょっと危なかったところもあったんですけど、なんとか耐えて今やっとこう落ち着いて、あと2週間、追い込めそうかなっていうような感じです。では今からですね、コーヒーを飲んでいきたいと思います。日曜日はですね、日曜日っていうか最近はもうルーティン的に胸背中1日で2ブレンなんですけど、いつも胸背中やって、次の日腹筋足やって、でまた次の日腕肩やって、で1日休んで3日やって1日休んで3日やって1日休んでっていうような感じで最近はやってます。なんでちょっと有酸素も、1日1時間は必ずするようにしてて、分けてるんですけど、10分やって20分トレーニング前に10分やって、でトレーニング後20分やって、でまた昼の時に10分前やって20分やったら、ちょうど1時間ぐらいになるんですけど、休みの日はちょっと完全にオフにしようかなってあえてそういうふうにしてます。ではコーヒーを作っていきましょう。作っていくことでもねえけどな。なんかね、毎朝のルーティンがほんまに一緒すぎて、必ずコーヒーもね飲むんですよ。今日のコメントでね、なんか外人の方から1万キロカロリーチートをやってほしいみたいなそれを見せてほしいみたいな、英語で最近ね、外国人の方とか、国内の日本の方なんですけど、結構そのコメントしてくれる人がちょっとずつ増えてきてて、本当にありがたいことなんです。バシバシコメントしてください。企画とかあれば、僕のできる範囲内であればやっていこうかなと思いますね。最近ね、やっぱり大会近づくれて、11月はすごい動画の頻度をちょっと増やしてみたりとかしてたんですけど、結構反応が良かったりとか、すごい楽しくなってきてるんで、でも僕の日常を見て楽しいかっていうような感じではあるんですけど、なるべく投稿を多くしてやっていこうかなっていう気はあります。休みの日もね、有酸素運動行こう思ったんですけど、さすがに体の疲労がやばいなと思ったんで、ちょっとやめてきました。で毎朝ね、ビタミンを飲むようにしてますね。ほんまに最近ちょっと寒すぎてムカついてるんですよね。どんだけ寒いねんっていうね、腹立つっすよ。ほんまに冬嫌いなんですよ。もう着るのもめんどくさいんですよね。わかります？着るのがめんどくさい。半袖短パンがいいけどね、暑い、蒸し暑すぎるのもね、あんま好きじゃないんで、それを考えるとやっぱり外国に住んだ方がいいかもしれないですね。毎朝コーヒーシナモン、セイロンシナモンっていう、クバリンっていう毒素が入ってないやつ、結構ドリンクとかでスイーツとか使えるシナモンですけど、あんまり匂いの苦みがないという、それと蜂蜜ですねを一緒に軽くとってます。蜂蜜はちょっとだけにしてみます。ではコーヒーを飲みましょう。はい、ではちょっと喋りながらコーヒーのを飲みましょうか。最近ね、暖房をちょっとつけてます。今日初めて朝一つけたんですけど、寒すぎる。どうなってちょっとやばいっすね。大会の感想でも言いましょうか。1週間経ったんでね、ちょっとついていたところで感想ですね。正直なところ、今までの大会っていうか、去年の大会とかって正直、参加してみようみたいな感覚で減量して出てたんですけど、減量も全然うまいこといかずに、ストレスが半端なくて、他の要因もあったんですけど、環境の要因、仕事してたりとか、本当に自分が全然分かってないっていうので、すごいストレスで、終わった後も20キロぐらい、約10、本当に20キロぐらいですかね、リバウンドしたりとかして、かなり体にも負担かかってしんどかったんですけど、
今回はまあもちろんストレスっていうよりも11月25日の大会に関しては途中ちょっと変なところに走って、1ヶ月間ぐらい結構きついことをしてかなりしんどかった部分はあるんですけど、いろいろと価値観も変わって考え方も変えて、減量に対してなんですけど、それで結構こう楽にバンバンバンと思い通りにちょっと絞れてきてたんで良かったんですけど、一応大会出たことによって、いろんな人に出会って、単純に大会の写真とか見返したとしても、ポージングはいいとしてもやっぱり筋肉量が足りてないっていうのが単純にあって、それが絞りももちろん甘かったっていうのはもちろんあるんですけど、そういうのがあって、でも今回のテーマはほんまに毎回 YouTube でもちょっと言ってますけど、絞り切るっていうのが僕のテーマではあるんで、どこまで絞り切った先に絶対何かあるっていうか、絞り切らないと話にならない世界でもあるんで、なかなか難しいですね。あとはやっぱり絞り切ったことがないからこそ、その減量のその期間っていうのもやっぱり今回正直間違ってる部分、減量のスピードであったりとか、今回かなり正直半年間設けたとしても正直間に合わないレベルなんですよね。やっぱりその進め具合であったりとか、そういうのが正直把握できてなかった部分で、そういう風になってるっていうようなところですね。で今回大会に出てでかいっていうのはもちろんなんですけど、やっぱりこうオープンクラスとかで IFBB プロカードを取ってる人とか見ると、やっぱりなんですか、サイズじゃなくてやっぱりバランスと、美しさとやっぱり絞り、ある程度の最低限のバルクは必要なんですけど、やっぱりでかい人が上に行ってるわけじゃなくて、やっぱり、なんか B クラスでこう僕と一緒ぐらいの身長、僕よりちょっと低い身長の人がオーバーオール優勝してたんですけど、そんなでかくはない。いや、でかいですけど、もちろんでかい。もう最低限のバルクあって、マジで見たらもちろんでかいんでしょうけど、それでもなんかもっと他の人ででかい人もいるし、やっぱりなんか絞りとバランスやなっていうような感じで印象を受けたんで、僕もそこを目指すかどうかはまだ決めてはないんですけど、今まで増量期、本当のなんかボディビルダーでいう増量期っていうのを今まで正直したことがない。はい、単純にスキャンも食ってトレーニングもそんななんか強度を上げずに普通になんか趣味としてやってたんで、筋トレ中も携帯触ったりとかしてやってたんですけど、今は全くこの半年間は全く本当にトレーニングと向き合ってここまで体を作れることができたんで、なんで自分の可能性を感じてるんで、どうなっていくかっていうのも見ていきたいっていうのも正直ありますね。結構大会でいろんな今有名な方とか出会ったりして、結構モチベーションが上がるというよりも自分も追いつきたいなっていう感覚がすごい強くはなりました。来年オーストラリア行く予定ではあるんですけど、一応ちょっとどうなるかわかんないですけど、また大会終わってからしっかりちょっと考えて決めていきたいなと思いますね。とりあえずでも今やることが17日までに残りやらかさずに減量するっていうのは最後の僕のやることやと思うので、大会に出て思ったことすごい楽しかったし、エキスポっていうなんか試食とかなんか試作とかなんか結構ブースがあったりして、そういうのも初めて行ってすっごい楽しかったんで、そういうのはまた行ってモチベーションを上げたいなと思いますね。正直なところ今回の大会、絞りきれんかったのはそうなんですけど、やっぱり当日の1週間前からの調整であったりとか、やっぱ当日の調整、前日の調整、食べる食事もそうですし、パンプアップ出る前にパンプアップさせて筋肉を張らしてから出るんですけど、その作業であったりとか、そこら辺とかも正直自分の中では 100% ではなくて、筋肉まだまだ張らすこともできるし、時間の調整もちょっと僕の中では少ししくったかなっていう部分もあるんで、経験がないからこそわからない部分なんで正直後悔は全くないんですけど、これを絶対に17日につなげていけるようにしたいなと思います。ということで語りはこれぐらいにしておきましたが、語りすぎお前、語りすぎでは今日の一日のルーティンを見ていただきましょうか。全く一緒なんですけどね。休みの日やったからといってっていうのはないんですけど、ありがとうございます。はい、もう食べちゃってるんですけど、いつも通りの一食目食べたいと思います。ちょうどね、朝日が出てる感じですごい心地がいいですわ。なんですか、そうです。食事見ていただきましょう。胸肉 100g、 最近低温調理にハマってます。で、ごまどれ、これカロリークソ低いやつで、野菜たちアーモンド10個、米180で、さっきヨーグルトも食べました。食べてきます。2食目になります。さつまいも 180g、塩 1g、
胸肉 100g と、今回は脂質で、目玉焼きを追加します。前と全く一緒でございます。これがめちゃめちゃ美味しいですね、正直。このさつまいももね、やっぱり種類によって全然美味しさが違ったりとか、蒸し方によって全然違ったりとか、すごい興味深いもんですね。で、これが6茶になってます。6茶は脂肪燃焼効果もあるんで、基本的にもう飲むようにしてます。やっぱりこういうね、汁物がこういう風に一緒にあると、すごい満腹感が味わえたりとか、結構なんやろ、なんか過食したいとかっていう風に思ったりしないんで、すごい、僕にとってはいいかなっていう感じですね。最近は1日2食、1日最近固形で5食なんですけど、その中の4食は、緑茶を2食飲んで、で、お茶漬けの素を2食飲んでます。お茶漬けの素はね、ちょっとカロリーがあるんで、10キロ、15キロカロリーぐらいあるんかな、多分。結構カロリーはあるんですけど、食欲も進めてくれるんで、すごい僕にはいいのかなっていう感じです。その分ちょっとね、お米の量を減らしたりとかして、工夫はしてます。今ね、ジェイミー・ブエンディアの動画をちょっと見ながら食べています。で、一応10時半からオンライン英会話があるんで、9時半にぐらい食べ終えて、1時間予習したいなと思います。最近驚いてるのが、チャット GPT ですよね。今話題の。めちゃめちゃすごいです、正直。Google 翻訳で訳したもので、文法が間違ってたりするんですけど、チャット GPT やと、しっかり文法の添削してくれたりとか、あと、その言い方、翻訳したその言い方以外にも、例えばこういう言い方もできますよとか、質問したりしたらそういうふうに言ってくれたりもしてくれるんで、とにかく優秀ですね。なのでそれで最近勉強もより英語もはかどってますし、いい感じです。食べていきます。はい、こんな感じで練習をしています。練習じゃないわ、予習ですね。Conversation questions all about me, my childhood っていうね、お題です。子供時代だった時のことを一緒に話しましょうみたいな感じですね。はい。もう質問とかね、だいたいパッて見たらもう意味わかるようになってきたんで、はい。で字幕とかつけたら割と、だいたい意味はわかるようになってきましたね。ありがたいことに。はい。ドゥーン！これがですね、今僕がちょっと共同で作ってるショートブレッドなんですけど、こういう風にパックになって、これも通販で人気だったら売っていこうかなと思いますんで、コメントよろしくお願いします。結構減量中にも食べるような感じで作ってるんで、今も僕も食べてます。1日2つ、最近はもう1個か2個。大会終わってからそういう風にしてます。で、大会も1週間前になったらもう一切食べないんで。で、コーヒーと一緒に。で、10時半からオンラインカバ飲んで、覚醒作用があるんで、カフェイン入ってるんで、これ飲んで、絶対眠たくならないように、脳を活性化させながら、最大限、お金も払ってるんでね、オンラインカは最大限活用できるようにやってます。だいたい予習1時間、復習30分から40分ぐらい。だいたい1日絶対2時間、前にも言ったと思うんですけど、毎日絶対2時間英語に触れる時間はあるっていう。で、YouTube とかの英語で見たりするときも結構多いんで、だいたい1日3時間以上は英語に触れてるかなっていうような感じです。では、飲んで、これちょっと一時で食べて、あと少し予習して、お願いがしたいと思います。では、次の食事でお会いいたしましょう。はい、3食目になります。お茶漬けの素と、牛肉200と、ブロッコリーと、キムチ15か 15g ぐらい。あと、白米180。筋トレないんですけど、ちょっと量多いですね。牛肉をちょっと残すかもしれないです。一食 120g ぐらいでいいんですけど、昨日作ってしまって、昨日も 200g ぐらい食べてしまったんで、残りも食べてしまおうかなっていうのであれなんですけど、今日鶏肉休みなんですけど、それでもお腹がすくっすね、やっぱり。2時間半、3時間おきで、普通にご飯が楽しみで仕方ないっていうような状態です、今の牛肉は。牛肉の調理がこれ、醤油と甘味料とで甘辛で作ろうとしたんですけど、肉がちょっと硬くて、今日さっき肉買い物ちょっと行ってきたんですけど、歩いて、近くにすごいいつも3割引きのやつを買ってるんですけど、このオーストラリア産の肉だと、ちょっと硬いんで、やっぱり煮込みの方がいいですね。しめじとか入れてて、肉だけで焼いたらダメですね。これもあえて肉だけ焼いて、一回水分と油飛ばして、もう一回再度焼いて、醤油と胡椒と甘味料のやつやったんですけど、そんなに美味しくないですね。やっぱりこういう硬い肉はある程度ちょっと煮込まへんと柔らかくならないですね。こだわりがあるんですよ。
こだわりが。やっぱなるべくね、一緒の食うもん食うんやったら、調理とかでね、カロリー変わらず変えれるんやったら、美味しく食べたいじゃないですか。ね。ということで、食べていきたいと思います。ちょっと面白くない動画にはなりますが、本当にこのような生活をしています。もう仕事もないし、大会終わってからもうがっつりちょっと、本当にビジネスマンとして自営業でがっつりやっていこうと思うんですけど、それまでにちょっと準備でいろいろと AI を使ったビジネスやったりとか、YouTube も今運用というか、ある程度投稿させてもらってるんですけど、ちょっといろいろと頭の中で考えて、今からできることを準備期間としてやっています。では食べていきたいと思います。はい、ちょっと時間がちょっと過ぎてしまって、3時食べるとね、今3時半で、夜の食べる時間を6時半ぐらいにしようかなと思います。で、また胸 100g と、米180と、で野菜たち。で、今回は脂質はピーナッツじゃない。アーモンドを 10g、と10個です。だいたい 9g ぐらい。10個で9か 8g ぐらい。1食だいたい脂質が9から10を取ろうと思ってるんで、胸肉でだいたい1.5 から 2g として、オリーブオイル 2g 使ってるんで、で、これで6g ぐらいでちょうど脂質9から10、9から11の間ぐらいです。で、またあったかい緑茶と、で、胸肉にね、梅しそ？ Amazon で買った梅しそ。なんか、胸肉と梅系がすごい相性がいいみたいで、美味しいかどうかはちょっとわかんないですけど、食べていきたいと思います。昼寝をね、15分ぐらいしたんで、多分ご飯とは合わないですね、多分ね、これね、柔らかいご飯あんま好きじゃないんですよ。硬いご飯で、硬めのご飯で食感があって、その白米の美味しさを味わうっていう方が僕は好きなんですよね。噛み応えがある方が食べてきます。昼寝はやっぱり大事ですよ。ちょっとでもさっきも編集して眠たいなと思ったらもう15分でもいいから寝る。でね、15分30分、30分までですね。経験上30分以上も寝てしまうと、夜が寝れない。15分30分寝て、ちょっとスッキリしたな。はい。集中してちょっと編集とか、他の、株の勉強であったりとか、そういうのちょっとしようみたいな感じで、最近過ごしてます。ではまた5食目でお会いしましょう。はい。先ほどポージング練習をしまして、ポージング動画をまだ載せるのはやめときます。なんでやねん。筋肉めちゃめちゃ調子いいですね。多分今日運動なんもしてなくて、結構炭水化物多め取ってるんで、多めっていうか筋トレの時よりもちょっと少なく、気持ち少なくしてるぐらい。さつまいもとか米をちょっと1日 60g ぐらい低くしてるぐらい。ほんまそんな程度ではあるんですけど、全然なんかもうパンパン、筋肉が。ちょっとポージングしただけでもパンパン筋肉が。けどめっちゃむくんでますね。めちゃめちゃ水含んでますね。今日の朝散歩もしなかったんで、多分1食入れた後はそんなむくんでなかったですけど、2食目入れた後で多分全く動いてないんで、めっちゃむくんでますね。でもその代わりなんかこう、十分に筋肉にエネルギーがなんかいってるような感覚はありましたね、すごい。皮膚感はね、薄くなってますね。腹筋周りとかも。特にこう、上回りとか肩周りがもう全然前と違いますね。でも背中のやっぱり下腹部がめちゃめちゃまだ正直脂肪があって、これは多分取れへんやろなっていう感覚ですね。お腹ももう多分取り切れはしないと思うんですけど、ここら辺がもう全然違いますね。パンパンですね。血管も結構出てたんで。で、5食目になります。これ見てください。この、ちょっと一口食べてもらったんですけど、これやばないですか？色。こんなしか食べないんですけど、初めて近くのスーパーでシルクスイート買ったんですけど、めっちゃ蒸してるんですけど、めっちゃ美味しくできてますね。いつも通り、梅100、目玉焼き、キムチちょろっと、ブロッコリー、野菜たちです。で、今ね、台湾プロって IB プロの台湾プロオリンピアのクロイファイ、オリンピア、世界の大会に行ける出場権を獲得する、台湾で行われてる世界大会みたいな感じではあるんですけど、今その動画をちょっと見てます。ライブを見てます。それ見ながらちょっとご飯食べ終わったらもうすぐにお風呂入って、ストレッチしながらライブを見ようかなっていうような感じですね。今日の予定は。では、食べていきたいと思います。レッツゴー。次の日の朝になってます。またいつものスタイルで、これとこれとこれっていうような感じで見た目は一緒なんですが、
また朝一のルーティン、また全く一緒のルーティンを過ごしております。動画の頻度もね、どんどん仕事もないんで、ちょっと編集に時間を費やせるんで、どんどん動画撮って、皆さんに僕の生活を見ていただければなと思います。では皆さん、ありがとうございます。今日は今から筋トレ行ってきます。また次の動画でお会いしましょう。